吉田です。皆さん、こんにちは。二次昭和を、今回、初めて出品させていただきまして、本日は、その発表をさせていただこうと思います。えっと、で、僕は、その競争展で、作品を出すときに、やっぱり一番気にしてるのは、トリートメントを、気にしています。で、二次昭和っていうのは、実は、あの、なんて言うんでしょう、日本で一番安価なシリーズです。で、どれぐらい安価かっていうとですね、手彫りから、あの、僕が一番新しいところで集めてる1966年に発行されたローマ字入り切手まで、含めて、切手商の作ったカタログの評価ですので、そこまで気にしなくてもいいのかもしれないんですけれども、その中で、一番安価で、実はカタログ評価が、全部揃えても9000円です。例えば近いところで言えば、三次昭和とか、三次動植物国宝とか、一次ローマ字とかが、2万円いかないぐらいのシリーズなんですけれども、他のシリーズと比べて、特に安くなる、大きな理由は、切手帳とかコイルとか発行切手、そういうエクスペリメンタルだったり、導入サービスで高いものがないっていうのが大きなポイントで、安価なんですけど、とりあえずリーフを作るのはすごい簡単なんですね。何でもいいんで揃えるっていうのはできるんですけれども、じゃあ、マルチプルを入れてきたり、それからこだわったリーフを作るってなると、なかなか難しくって、切手の発行種類数も少ないもんですから、今まで競争切手店を見ていても、例えば一次昭和と一緒に集めるんだったら、まだフレーム数が少ないので持つんですけれども、二次昭和だけってなると、途端に退屈な展開になってしまいがちな、切手だと思います。なので、どうやって審査員に、アピールできる魅力的なリーフを作れるのかなっていうのが、僕が一番気にしたところです。で、一方でですね、全世界的になんですけれども、戦争が行われている最中に、発行された切手の製造は面白いっていうのが、多分全世界の、ちゃんとした審査員が、普通に期待してくれるところなんだろうなっていうふうに思っています。で、確かに二次賞は製造面のバラエティっていうのが、他のシリーズに比べますと、はるかに安価で豊富に集めることが、できるシリーズだなっていうふうに思っていたので、そこは実はあんまり苦労しませんでした。で、その一方で、難しかったのが使用例で、やっぱり、戦争時期で大変な時期なので、汚いカバーが非常に多いわけですよね。ただ、製造面とは違って、綺麗な、切手と汚い切手を、並べて、製造が大きく変わりましたっていうのはありだと思うんですけど、汚いカバーだけを展示して、この時代は、綺麗なカバーがなかったんですね。これは通らない話なので、僕のトリートメントでは、非常に大事にした一要素は、このカバーの見た目です。で、大きく僕はその点3つに分けていて、白い封筒っていうのと、だから横向きの、カバー、横向きの封筒ですね。白い封筒、横向きの封筒、それから切手の多数張り、この3点が、退屈でない、リーフを作るための、方法なのかなと思って、取り組んできました。で、今日はそういったカバーのトリートメント上の、お話を紹介したいと思います。でまず最初ですね。こちらの、ページなんですけど、これが実は僕が、このシリーズを本格的にやろうかなと思ったきっかけになったカバーでして、灰色直角のですね、7枚張りの、書き留め速達、おそらく多分この切手の最大多数張りなんじゃないかなというふうには思っているんですけれども、このカバーが実はこれ、兄弟の邦楽バーテのカバーなんですけれども、このカバーが実は白封筒だったんですね。で、20年6月っていう時期だったので、なので僕はすごく思ったのは、二次昭和であろうと、綺麗なカバーを、探すのは簡単ではないにしても、可能なんだなっていうのは、この時にすごく感じました。で、結構郵便制度のですね、例えば、なんて言うんでしょう、言い方はちょっとあれですけど、重箱の隅をつつくような集め方っていうのは、する人は多いと思うんですけれども、それと同じような努力をですね、綺麗なカバーを集めるのに、している人っていうのはあんまりいないのかなというふうに思っていて、なので、実は、綺麗な、白い封筒のカバーっていうのは、実はさほど、オークションでも競らず、さほど、
即売でも、バンバン売れて、物がないっていうような感じではなくて、この1年間でかなり、白い封筒のカバーっていうのは、入手することができたんじゃないかなというふうに思ってます。で、そんなものをいくつか紹介させていただきますけれども、次がですね、これですね、1銭の、7枚張りなんです。で、多数張り、後でもご紹介させていただきますけど、多数張りはやっぱりすごく見栄えがいいんです。で、ただ、やっぱり多数張りで、もうテロテロの茶色の封筒だと、やっぱり見栄えが悪くなってしまうんで、僕はこの1銭の、多数張りは、これで3回目、買い替えて3回目で、最初は茶色の封筒から入ったんですけど、もうどんどん綺麗なものに、リプレイスしていくっていうのを繰り返した、形になってます。で、郵便料金的には実は意味は一緒なんですけれども、やっぱりですね、遠くから見てもすごく綺麗に映えて見えるので、このページっていうのは、最初はですね、もっと茶色かったんです。第3種も茶色かったですし、農産物種も茶色かったんですけど、ちょっとずつ薄いのに変えてっている形で、そういったところは、すごくこの作品作りの中でこだわっている、作りになります。で、意外とですね、後期でも、さっき20年6月の、廃炉直学のカバーをご覧いただきましたけれども、例えばこういったところでも綺麗なカバーがありまして、これ、リサイ戻しのカバーなんですけれども、これは堺の、原爆じゃないや、堺の、空襲からまあ数ヶ月経った20年10月の時期のカバーになるんですけれども、やっぱこういったリサイ戻しでも、茶色いカバーのものって結構多いんだろうなと思って諦めてたんですけれども、僕はこれどうしても欲しかったのは、やはり、比較的はがきがですね、綺麗な色合いだったので、まあ、切手に押された消印の色合いも含めてですね、見た目がいいなと思って、これは買い求めたものになります。それから最後の、この左側ですけれども、追放切手の剥ぎ取りの使用例になりますけれども、やっぱこれですら、綺麗な使用例っていうのはあるんだなっていうのが思っていて、もちろん、僕も1点目に買ったものはやっぱり茶色いものなんですけれども、とにかく綺麗なものがあればどんどん変えていくっていう、特に封筒の色にこだわって、このコレクションっていうのは集めてます。で、残念ながらですね、まだまだ茶色い部分も多いのが、事実ではあります。僕のコレクション全部を見ていただくと、まだまだ買い替えなきゃいけないなっていう部分が、多くあるんですけれども、比較的今はそういった点で、色をですね、白だから高く買うとか、そういう方っていうのはあまりいらっしゃらないようなので、ここで言っちゃったので、これからオークションで競るのかなと思いますけれども、まだまだ安く入手できているのが、今のところの、僕の状況です。で、白い封筒の話は、だいぶ、これで終わりましたんで、次にですね、外信の話をちょっとしたいと思います。で、第二次昭和の時期っていうのは、当然これ戦時中の切手っていうふうに、皆さんにお話ししていますんで、外信が基本的には、一旦、なんて言うんでしょうね、太平洋戦争の開戦とともに送れなくなって、その後送れるような形に復活するんですけれども、基本的に送れる国の数っていうのは、圧倒的に減ってしまって、スイスとか、一部の中立国宛て以外には、なかなか送れなくなってしまった時期ですので、外信使用例を入れるっていうのは難しいんじゃないかっていうふうに、お考えの方も多いと思うんですけれども、やはりですね、縦型の封筒がばっかりで、5フレーム、それから将来的には8フレーム並んでいくと、やっぱり非常に退屈なコレクションに見えてしまうんですね。ですから、意図的に、横型の封筒っていうのは入れられたらいいなと思って、収集を、しています。で、その横型の封筒をですね、集める中でやっぱりすごく使えるのが、当然国内での、横向きの使用例っていうのがあるんですね。で、それは国内便をただ単に横に使った例とか、国内便なんだけれども、日本に抑留された外国人が使った、例えば箱根とか軽井沢の使用例とか、そういうのもあってもいいのかなと思うんですけれども、それ以外に、一部の中立国、同盟国宛ての外信使用例、それからなんといってもですね、やっぱ活用したいのは南方占領地の使用例だというふうに思っております。
で、ちょっとここで、7ページ目をご覧いただきたいんですけれども、日本初外国宛てのカバーよりですね、実は二次昭和においては、南方のコンバリの方が、まあ、比較的、リーズナブルな値段で買えるのかなというのが、僕がこれまでに集めてきた、成果であります。国内から例えば、まあ、スイスはまだあるんですけれども、例えばじゃあスウェーデンとか、それ以外のスペインとか、そういった国に、出すカバーとかが、ジャパンとかで出てしまうと、まあ、軍事の方とか、郵便士の方ともぶつかってしまって、まあ、それこそ、何十万というふうな値段になっちゃうんですけれども、まあ、南方占領地であれば、こういったコンバリであっても、えっと、そそこそこ安い値段で、買えるというふうに思ってます。で、かつですね、ミックストフランキングなので、単純な日本切手の外信使用例よりも、審査員が、まあ、珍しいと思ってくれる、勝手に珍しいと思ってくれるっていうところもあるので、ここら辺は活用したいな、できれば白封筒でというふうに、思ってます。で、ちなみにこれは北ボルネオですね。マライよりはまあ若干珍しいかなというふうに思っていますけれども、えっと、北ボルネオで、使用されていて、まあ、郵便料金もぴったり8セントになるので、合っている書状使用例になります。で、それからですね、中国宛てはまあ結構あるんですけれども、中国宛てはありがたいことに縦向きの封筒も多いんですけれども、こちらでご紹介しているものは左上のカバーになりますけれども、横向きのカバーになっていて、まあ、外信っぽく見えるので、いいかなと思って、買ってます。で、あのー後でもちょっとご覧入れますけれども、やっぱり、漢字で書いてあるとですね、外国人の審査員がパッと見たときになかなか外信っていうふうに気づいていただけなかったりするので、中国宛てのカバーは日本の国内でこれは珍しいと思うのと、海外で審査員の方に見てもらうときっていうのは若干印象が変わるのかなと思っていて、時々ある、なんて言うんでしょうね、封筒に、真ん中に真っ赤にラインが引いてあるみたいな、中華圏でよく使ってる封筒がありますけれども、ああいうもんだったら、間違いなくこれは中国仕様だなっていうふうに審査員にアピールできると思うんですけど、例えば、このページの右側ですね。これまあ当時日本ですけれども、台湾での使用例ですけれども、これとかはなかなかその日本以外だっていうのが伝わりにくい、ちょっと損しちゃう感じかなと思っていて、やっぱり横型のものが、あるといいのかなというふうに、思っています。それからですね、今回作品を作ってて、これですね。このページの下の原譜をちょっとご覧いただきたいんですね。この原譜自体は別にそんな大した高いものでは、ないんですけれども、やっぱり15銭の使用例っていうのはなかなか気の利いたものが、ございませんで、え仮にですね、このページ、この2枚のハガキだけだとしたらどうなっただろうっていうと、やはりすごくブランクが目立っちゃって、ブランクが目立つってことは、知識がないだろうというふうに思われたりとか、それから物を持ってないんだろうと思われたりとか、そういうことに勝手に繋がっていってしまうので、結構こういう原譜類は、僕は全額面にはもちろん入れないですけれども、持っておいて、気の利いたところにポンポンって入れられたらいいなと思っていて、意外と、役に立ちました。それから、外信もうちょっとお話をします。結構後期のですね、この17線切手にも、外信があるんです。で、これは多分フィラテリックにちょっと近いものなんですけれども、一応スイスのロカルの宛てで、よくある赤十字宛てではなくてですね、まあ、切手証なんですけれども、まあ、一応民間便ということで、ここに掲載をさせていただいております。で、若干ですね、このスイスの切手証当てっていうのは、戦時中でも、時々、目にすることが多くてですね、あの、普通でしたら切手証当てはフィラテリックなんで、避けたいところなんですけれども、戦時中の日本からスイス当てはもう圧倒的に赤十字が多いんで、これに関してはまあありかなというふうに思って、掲載、載っけたりしています。それから最後ですね。33ページ。はい。ここ実は外信を、2通ほど掲載してますけど、さっき皆さんにお話をしましたが、1通は右側のこの、中華民国上海宛ての、
縦書きのカバーですね。で、これ自体はすごく珍しいもんだろうなというふうに思っていて、年月も20年5月ですから、非常にいいなっていうふうに思っているんですけど、さっきお話しした通り、パッと見ると、これ日本宛てと、外国宛てっていうのが、外国人審査員にはよく伝わんないだろうなと思っていて、将来この扱いをどうするかなっていうふうにすごく悩んでるマテリアです。これが横型のカバーだったら、もうずっと、大手を振って、掲載できるんですけれども、やっぱりこれが縦型のカバーなので、なかなか伝わりにくいだろうなというふうに思っています。それからもう一個左下のですね、80銭レートの、英国宛ての、印刷物。で、これは戦後の使用例なんですけれども、やっぱりですね、これ実はジャパンで林さんと競って、林邦弘さんが僕に機械を譲っていただいて、変えたものなんですけど、やっぱり使用例としてはすごい珍しいんですね。戦後の郵便料金という点でも珍しくって。ただ、一方でですね、戦後の使用例を忌避する方もいらっしゃると思うんですけど、僕は逆に全体の中で、何通か戦後のものが入っていてもいいと思うし、それからなんといってもですね、横型のこのカバーっていうのは、見た目がいいので、ひょっとしたら多分この右上のカバーの方が、専門家の方には意味があるっていうふうに思われるかもしれないんですが、エグゼビターとしては左下のカバーっていうのは、なかなか捨てがたい一品なのかなというふうに感じております。ここまでが、僕が最初にお話ししたトリートメントでカバーの見た目を気にしてますよっていうところで、白い封筒の話、それから横型のカバーの話って今までさせていただきましたが、最後に多数張りの話をさせていただこうと思ってます。で、まず単張りの話をしたいんですけど、日本に限らない話だと思うんですけど、日本では特にですね、長らく単張りのカバーが結構高めの相場で取引されてきたのかなというふうに思ってます。で、そのおかげで、実は単張りのカバーっていうのは皆さんが集めていたので、市場にかなり溢れているんですね。で、そうすると、いいことがあって、単張りのカバーで、かつ初日印とか、単張りのカバーで、かつ、定常編集であるとか、単張りのカバーで、珍しい、郵便料金とか、そういった単張りのカバーなんだけれども、プラスアルファがあるような、マテリアルっていうのも含めて、市場にはあると。で、やっぱりですね、同一額面で単張りは1通以上乗っけるのはなかなか厳しいなというふうに思っていまして、で、そうすると、もう厳選した単張り1通を、乗っけるかもしくは乗っけないかなのかなというふうに思っています。で、この5選については、どちらかというと、全シリーズの中での、最初の、発行の切手の、初日カバーですので、しかも期間印でしたので、これはここに掲載したんですけど、もう単張りはこれ1通で十分かなというふうに思っていて、で、そうすると5選のページはどうなるかというと、5選のページにそれ以外で、掲載したカバーは、先ほど皆さんにお見せした南方占領地のミックストフランキングと、あとこの多数張りカバーだけになります。で、僕もですね、南方の例えば、海軍地区の、マカッサルとかの単張りカバーとか持ってるんですね。で、これ、スタンペデオークションで、玉野さんのコレクションが出たときに、結構な値段で買ったんですけれども、やっぱり FDC の方が作品としては意味合いが大きいなというふうに思うと、なかなかこのコレクションで少なくとも5フレームの間は展示の機会はないなというふうに思っていて、残念ながらそれは引っ込めてます。で、一番最初の冒頭にもお話ししましたけれども、二次昭和っていうのはすごい安い切手が多いので、どちらかというと何を集めるかより何を展示しないかの方が難しいかなというふうに思っていて、いつもそれを自問自答して、リーフを作っている感じになります。で、多数張りで、もう何点かご紹介したいんですが、これですね。3選は、結構これ、もう気の利いた使用例がなくてですね、2000ハーキに3選課長で5選にしたりとか、3選の単張りも、できれば変わった消しのものとか、航空、何でしたっけ、
航空特別はがきとか、そういうのがまあ欲しいなっていうふうに思ってはいるんですけれども、やっぱり単張りですので、それ以上のアピールがなかなかできない中で、このはがきは、正直言ってもう見る人が見れば分かるんですけど、フィラテリックな使用例なんですが、やっぱりですね、9枚貼ってある使用例っていうのは伝統有志的には非常にインパクトがあってですね、まあ、東北切手交換会、ジャペックスではもちろん小さいはわかるんですけれども、まあ、国際店に出しゃ気づかないだろうっていうふうに思って、買ったような使用例になります。で、これ、日付を見ていただくとも皆さんわかるんですけど、22年8月31日なんで、追放切手の、禁止前日に、東北切手交換会が、会員の人に、送ったカバーということになります。何通かこれはあるんじゃないかなというふうに思います。吉田さん、それ残り9分。残り9そんなあります分。はい。はい。僕そんなかかんないでできると思います。51ページちょっとご紹介させていただきますが、2線の、多数張りの、カバーになります。で、これですね、かなり後期の使用例なんですね。5枚貼るとちょうど10銭になるので、まあ、21年の使用例なんですけど、このまあ、2世に限らずなんですけど、二次昭和の、後半ですね、昭和19年以降に発行された切手で、なかなかちょっと見たことがないような使用例とか、多数張りっていう風になると、結構限られてきちゃうんですね。で、2世なんかもっとたくさん貼ってもらってもいいと思うんですけれども、なかなかやっぱりいい感じのものがなくって、この右側のミクストフランキングは、ミクストフランキングと書けばミクストフランキングですけど、まあ、フィラテリックな使用例だと思うんですけれども、こういったものを、まあ、できる限り、フィラテリック、仮に有志家が出してたとしてもですね、フィラテリックな色が薄いカバーに、どう変えていくかっていうのは、まあ、どれだけ長い年月、ものを見て、そこから買うかなのかなというふうに思っていて、特に安いので、オークションにガンガン出るというよりかは、あの、切手市場であるとか、ジャパンスタンプとか、そういったところで、1000円とかそういう箱から、探すっていうのの、今期比べになるかなというふうに思ってます。はい。で、最後ですね。次のマテリアルが最後のご紹介になりますが、ちょっと長めに、発表させていただこうと思います。で、これも、多数張りと思って、買ったものになりまして、13枚ブロックになりまして、ちょうど1円30銭なので、速達書状の料金に合うものになります。と思ってこれは買ったものなんです。で、ただですね、これには非常に意味があることが分かって、実はですね、この10銭の、なんて言えばいいですよね、大東亜共栄圏の地図って言ったらいいと思うんですけど、この切手の実はこのカバーは製造面として、生じしてます。で、10銭についてちょっとおさらいをしたいので、10銭のページ最初ご覧入れますが、10銭は実は、昭和17年にもう発行されてる、最初の年に発行された切手の1個でして、で、その時にはですね、なんて言うんでしょう、この名版、皆さん見ていただくと分かるんですけど、内閣印刷局名版っていうんですか、で、出たんですが、その後、どうなんだ、大日本名に変わるんですね。どっか行ってた。まあ、大日本名に変わるんです。で、その後、海苔が、ごめんなさい、ありました。この右側に、第二本命に、変わります。で、その過程で、海苔もなくなって、まあ、第二本命と海苔のありなしで、まあ、1個、非常に珍しい、2000とかにも出ている、パターンの切手っていうのが存在するわけなんですが、一番最高期の切手については、特に海苔なし大日本に関しては、海苔なし大日本自体は別にあるんですけれども、なんて言うんでしょうね。版がですね、これ赤一色で印刷しているように見えて、実は二色刷りの切手でして、この濃い赤と薄い赤は別刷りなんですね。で、これ僕も集め始めるまでは知らなかったんですけど、とにかく二色刷りの切手で、最初の間はそれがいわゆる10面素版で作られてたんですけど、なぜか最後の、一番最後のこの海苔なし大日本に関しては、
前面の、この濃い赤は10面素版で作られてるんですけど、後ろ側の、薄い赤ですね。これに関しては、25面素版っていうふうに言われていて、で、どういうことが起きるかっていうと、ちょっと拡大をしますが、えっと、シートの、上下でズレがあるので、上っ側5行ですね、についてと、下っ側5行についてで、これ実はオーストラリアの部分の地図が浮いているのが皆さん確認できると思うんですけど、大体ブリズベンあたりですね。ブリズベンあたりから北の部分が、下の10線にくっついているものと、間が空いちゃって上に空いているものっていうのが、あるんです。で、これは当然なんですけど、この右側の、切手を見ていただくと、わかるんですけど、これどこだ？これですね。この画面で見て、画面で見て一番上の段と2番目の段で、オーストラリアの地図がくっついていないのとくっついているのがご確認いただけると思いますが、これはちょうど、シートの今、一番上の段がシートのポジション47から50を示しているんです。で、そこより上は、版が上に上がってて、そこより下は版が下に下がってるっていう風な内容になっています。で、これがですね、未使用ではあるんですけれども、実はこのカバーは、そのポジションを表しているカバーだったということが分かりまして、これ皆さんから見て上になっているところが、シートのいわゆる5段目と、6段目の今、高田の部分を見てもらってるんですけれども、これが、含まれる使用例だということが分かりました。で、あのー出てくるとは思うんですけど、伊藤純秀さんと JAPEX の会場で話したときに、使用例としてはちょっと確認したことがなかったんで、これはいいねっていうふうな、お声掛けをいただいたんですけれども、これもやっぱりブロックだったんで、そういうことが、分かったのかなと。なので、僕はこれ、使用例として示しているというよりかは、製造面として示すことができたかなというふうに思っていて、入手価格は実は1000円くらいですけれども、結構僕の全部の、この展示の中でも気に入っている、マテリアルになります。はい、じゃあ、横山さん、一旦お返しします。はい、ありがとうございました。質問が匿名さんから来てます。白封筒と横型、の封筒、それから、書き留め、多数張りですね、3つのこだわりがありますけども、今回の展示で、この吉田さんの意図は、十分伝わったのでしょうかっていう質問が来てます。はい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 。ですね、どうでしょうね。クリティ君出てないので、ちょっとわからないですね。それは。ただ、タイトルページに書いてはいるので、そこをちゃんと読んでいただいた審査員の方には、そういう意図なんだなっていうのは伝わっているのかもしれないですね。これちょっと私からの質問ですけど、例えば今みたいなやつですと、配点表ではどういう部分に現れてくるんですか？トリートメントだ一義的には、トリートメントに、現れると思います。で、ただ、トリートメントに現れるってことは、それはプレゼンにも現れますし、レアリティコンディションのコンディションにも影響が出ると思います。はい、ありがとうご多分ですね、ざいました。ごめんなさい。補足をさせていただくと、はい。佐藤浩市さんもいる中で、ちょっと間違ったこと言うと怖いですけど、えっと、綺麗なカバーだけで、なんて言うんでしょうね、例えばペニー・ブラックの、えっと、コレクションを作れば、それはトリートメントになるっていうのを、昔教えていただいたことがありまして、で、やっぱりペニー・ブラックのカバーって安いものだと最近2万ぐらいで買えるんですけど、綺麗なものだと実は6万とか、もっといっちゃう時もありまして、で、それはスイスでもそうなんですけど、やっぱ綺麗なものって高いんだなっていうのが、特にクラシックを集めてる中で、感じたことで、それは全く同じことが、日本の、切手についても言えるのかなっていうふうに思って、それをちょっと取り入れた作品になります。はい、ありがとうございました。ちょうど30分です。では、ありがとうございました。はい、ありがとうご